こんにちは、ふたつきです。そろそろ夏も終わりですね。今年はまだ海塗りをしていなかったことに気がついて、フィルケースに水面模様を作ることにしました。今回は100円ショップの材料だけでできるアリエルの小物ケースを作ってみます。だいぶ前にプリンセスのチャームを作った時のフィルムの残りがあったので、リトルマーメイドのデザインにします。海の色はダイソーのパステルだけで作ってみます。パステルだけでどれだけ綺麗に海の色が出せるのかやってみます。材料です。ダイソーのパステルは基本色と蛍光色補助色の2つを使います。下地に白のマニキュアを塗ってみます。飾り付けに使用する材料はご覧の通りです。ピクシードロップは色付きの阪急パールです。UV レジン液は手芸店で買ったものを使いますが、100円ショップのものでも大丈夫です。下地を塗ります。小物ケースの表面に白のマニキュアをべったりと多めにのせます。なるべくムラができないように全体に塗ってください。最初に白の下地を塗っておくと、着色したレジンの発色が綺麗に見えます。塗り終わったらマニキュアが乾くまで一晩待ちます。乾きました。レジン液を海の色に着色します。最初に白を作ります。シリコンマットに透明なレジン液を少し出します。白のパステルを茶こしで削り入れます。優しく茶こしの上でパステルを動かすようにするときれいに削れます。しっかり混ぜます。これで白ができました。次は青っぽいグラデーションの色を作ります。シリコンマットに透明なレジン液を多めに出します。蛍光色のライトブルーとフタローグリーンを入れます。粒がなくなるまで混ぜます。水色ができました。しっかり混ざったら水色の一部を取り分けて蛍光グリーンを少し混ぜます。青緑色ができました。元の色と少し混ぜて中間色も作っておきます。反対側にも少し水色を取り分けます。そこに青のパステルを少し混ぜます。青色ができました。こちらも中間色を作っておきます。なんとなくグラデーションっぽい色になったら気泡を抜いておきます。着色したレジン液を小物ケースにのせていきます。左上に白のレジン液を少し入れます。その下に青緑色のレジン液を入れます。右下に行くほど青っぽい色になるように作ったレジン液をのせていきます。全体にレジン液が入ったら色の境目を混ぜてぼかします。なるべく色の境目がわからないようにしてください。左上の白の周辺を少しだけ混ぜます。水面の光をイメージして一部だけ青緑色と混ぜてください。白の割合が少なくなってしまったので白のレジン液を足しました。配置を整えたら硬化します。しっかり硬化できました。海塗りをします。レジン液を白く着色します。調色パレットに透明なレジン液を少し出します。レジン着色剤の白を加えて混ぜます。しっかり混ざったら気泡を抜いておきます。小物ケースに白のレジン液をのせます。筆でごく薄く白のレジン液を伸ばします。ギリギリ全面に広がるくらいの量にしてください。レジン液が多すぎると綺麗な水面模様ができません。こんな感じになりました。透明なレジン液を調色パレットに出します。爪楊枝でポツポツとケースの上にレジン液を落としていきます。のせる粒の大きさを変えてバランスよく配置していきます。ち
ちょっと白の色が薄かったかもしれません。細かい部分は慎重に粒をのせます。全体に模様ができたら素早く硬化します。ここで斜めにしてしまうと模様が崩れるので注意してください。硬化できました。デザインフィルムを準備します。使いたい図柄をハサミでカットします。今回は上に向かって泳いでいるアリエルのシルエットとリトルマーメイドのロゴを使います。小物ケースの上を飾り付けします。まずは左上と右下にラメを入れます。ラメを入れたい部分に透明な UV レジン液を少し出します。ラメを乗せて広げます。ラメが広げられたら真ん中に透明なレジン液を出します。カットしたデザインフィルムを乗せます。レジン液に埋め込むようにして配置してください。サニージュエリースタッツの熱帯魚を乗せます。ピクシードロップを適当に配置します。なければ白の阪急パールを使っても可愛いと思います。これは表面にレジン液がついても大丈夫です。レジン液を入れる前に全体の配置を決めておくと作業しやすくなります。サニージュエリースタッツのシェルを乗せます。ネイルグリッターストーンを配置します。このストーンは表面にレジンがつかないようにしてください。レジン液がつくと輝きが弱くなってしまいます。小粒の穴なしパールを配置します。ストーンやパールはお好みのものを乗せてみてくださいね。配置を整えたら硬化します。できました。グラデーションが綺麗にできました。リトルマーメイドっぽい色にできた気がします。海塗りはうっすら模様がわかる程度になってしまいました。海の中のイメージだったので、これはこれでありかなと思います。ストーンやラメがキラキラしていて存在感があります。これで今回の紹介はおしまいです。下地に白を塗っておくとダイソーのパステルでもかなり綺麗な色の作品を作れるなと思いました。特に蛍光色のパステルを混ぜると明るい色合いになって素敵です。小物ケースはいろんなアレンジができて楽しいですね。このデザインフィルムがなければ海の生き物のシールを使ったりしても可愛い小物ケースができそうです。皆さんも海のデザインに挑戦してみてはいかがでしょうか。以上、ふたつきでした。バイバイ。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録と評価よろしくお願いします。